毎度、ドクターキャピタルです。音楽博士やさかいにドクターやねん。そして、皆さんおなじみのスティービーです。こんにちは。まもなく左足がオペラ界でメジャーデビューする。まもなく左足がオペラデビューをするらしいです。はい。このチャンネルではいつも J-POP のカバーと解説をやってるんやけど、今日はなんと洋楽の曲を歌ってみようと思ったんや。な、スティービー。そうだ。僕たちは二人とも若い頃からヴァンヘイレンが大好きで、最近エディ・ヴァンヘイレンが亡くなってしまったことがとってもショックで、ものすごく残念でした。それでこの間僕たちはエディに対する尊敬と感謝の思いを込めて YouTube の配信ライブをやった。ヴァンヘイレンのカバーやメドレーをいろいろ弾いてめっちゃ楽しかった。ほんでせっかくやからその中から一曲をちゃんと音楽理論の解説付きで1、2、3、4、5、6カメラで撮ろうと思った。というわけで洋楽シリーズの一作目となるのはヴァンヘイレンのジャンプです。でもその前に確認したいんやけどスティービーの左足がオペラ歌手なん？はい。声域はどれ？バス？テノール？いや、ソプラノです。ほんまにちょっと聞いてみたいな。歌ってもらってもいい？今は恥ずかしがってるみたい。ヴァンヘイレンは名曲がいっぱいあるけど、その中でもジャンプが一番ヒットしたでしょもう世界的にも大ヒットしたな。日本でももちろん。う。日本でジャンプといえば、その有名な俳句が頭に浮かぶよね。どれ？まあ、言うまでもないと思うんだけど、松尾芭蕉の最も有名な作品。ああ、それか。古い池の名作。素晴らしくわびさびのある俳句やな。スティービーは覚えてんの？もちろん、朝飯前さ。古池や、カバが飛び込む、水の音。わあ、美しく深い俳句だね。スティービー、何言うてんの？ちょっと待ってや。飛び込むのは川違って河津やで。河津。あれ本当？飛び込むのはカバではないんだ。河津なら俳句のイメージが全然違う雰囲気だよね。なんか、がっかりしてるな。河津なんて。こっちががっかりしてるわ。しかも考えてみ、そもそもカバなんて飛べるわけないやろ。そうかな。昔のディズニー映画ファンタジアでカバたちがピンクなチューチューでクラシック音楽を聴きながら軽く跳ねるバレエを踊っていったよ。めっちゃおしゃれやん。ピンクなチューチューやろ？クラシック音楽にバレエ？どこがわびさびやねん。っていうかスティービー、ジャンプの音楽の話もしてええか？どうぞ。ジャンプが大ヒットするのはもうすごいわかる。だってこのコードリフはめちゃめちゃキャッチーやん。これコード名で言えば G, C, F, F, G, G なんかちゃうな。キャピタル、ベースを忘れてるでしょ。そのコードレフを活かすのはベースだよ。ああ、そうやった。ほな、ベースの音を言うてみ。最初の G コードの時、ベースは何の音？どう？で、次の C コードは？どまあ、そらそうやろ。C コードやし。次の F コードは？
ベースはファなんどう次はどうまさかほんで次の G コードどう次はどうドばっかりやん。しかもドヤドヤ言いながらめっちゃドヤ顔になってるし、頼むからスティービードヤ顔だけはやめてくれへん？しょうがないよ。これはあれやな、ベースのペダルポイント、コードをいろいろと変えながら、ベースはひたすら一つの音だけを弾き続ける。ペダルポイントはかっこいいよね。昔からある。バッハとかもよく使っていた。例えば、せやな、かっこええな。J-POP でも聞くし、僕、松任谷由実の時をかける少女のコードリフが大好きや。ファンヘイレンの他の曲でもいっぱい使われる。だって、ファーストアルバムの1曲目の Running with the Devil からすでにベースのペダルポイントを使っていた。せーの。これほんまにかっこええ作曲スタイルやな。で、ジャンプに戻るけど、3、4。なるほど。これ素晴らしいな。ペダルポイントやし、そうすると結局分数コードが多くて、それぞれの表現性がユニークで美しい。一つ目の C 分の G とか、構成音が下から、ド、ソ、シ、レになるので、聞こえ方は G コードより C メジャーナインツのミだけ入ってない響きのコード。美しいね。最後の方の C 分の F も同じく、綺麗な F メジャー9コードに聞こえる。それな、嵐のラブソースイートのサビの、1個目のコードや。思い出ずっとずっと。素敵だね。分数コードはほんまに奥深いな。スティービーはあとジャンプのどこが好き？僕はギターソロの形が大好きだ。形というのは？まず、これからソロだぞという合図みたいに最初に高い音を鳴らす。ええな。それからすぐに1オクターブ下に下がってブルージーなフレーズを。そしてエディならではのタッピング。最後に高い音に向かって早弾きで盛り上がってクライマックスする。素晴らしい表現力。いきなり高い音から低いブルースフレーズ、新鮮なタッピングから衝撃的な早弾きで盛り上げてバーンって終わる。これはリスナーとしてめっちゃ楽しい音の旅やな。それからキーボードソロにそのまま入るやろ。そうだよね。キーボードソロもかっこいいよ。メロディーの音が実はコード進行の構成音のアルペジオでできてるんだ。クラシック音楽っぽいでしょ。確かに。キャピトルはジャンプで他のいいねという音楽理論ポイントある？ほんまはいっぱいあるけど、今日はもう一つだけ言う。ジャンプのキーは波長調。C メジャーやろ、でもギターソロの伴奏のコード進行は B フラットマイナー、G フラット、A フラット、D フラット。ここの部分のキーは D フラットメジャー。で、それからキーボードソロに入るとき、また C メジャーに戻る。2回も転調するんだね。ジャズやクラシック音楽でやってるような難しいことだね。ハードロックのイメージと違う。せやろ？ハードロックはとにかくうるさい。雑。音楽理論的に単純なことしかやってへんと思われがちやけど、
バンヘイレンはとんでもなく違う。ペダルポイントや分数コードの使い方も、アルペジオのメロディーやキーの転調も全部かなり表現力豊かで上級な作曲技術や、ロックながらほんまは丁寧で細かい曲作り。そして、ステージの上で楽しそうな笑顔で、シャツとか脱いで、めちゃくちゃ暴れまくる。そのギャップと衝撃は本当に素晴らしい。ほな演奏しましょう。今日のアレンジはせっかくやからスティービーをかなりフィーチャリングしたい。スティービーがキーボードのメインリフを弾いて、エレキギターのソロも弾いてくれはる。僕はオクターバーのエフェクターを通して、ギターの6弦と5弦でベースラインを出すし、1弦から4弦はギターシンセサイザーでキーボードのサポートを弾く。このシンセの音は、キャピタルがソフトウェアシンセサイザーで、一から作ったサウンドだ。悪くないよね。重ね取りは全くしないで、今から2人で生で演奏します。ほな、楽しんで聴いてください。I get up and nothing gets me down. You got it tough. I've seen the toughs around. And I know, baby, just how you feel. You got to roll with the punches to get to what's real. Can't you see me standing here? I got my back against the record machine. I ain't the worst that you've seen. Oh, can't you see what I mean? Oh, might as well jump, jump. Might as well jump. Go ahead and jump, jump. Go ahead and jump. Oh, hey you, who said that? Baby, how you been? You say you don't know, you won't know until you begin. So can't you see me standing here? I got my back against the record machine. I ain't the worst that you've seen. Oh, can't you see what I mean? Oh, might as well jump, jump. Go ahead and jump. Might as well jump, jump. Go ahead and jump. Jump.
ああ、よかった。うまくいったやん、スティービー。よかったね。ところで、前の話題に戻るんだけど、場所の俳句をもう一回挑戦していい？あ正しく言いたいからね。あ、もうぜひ。よし。古池や買わず飛び込む。カバが食う。スティービー今更かよ。